ソニア。人間なんて滅んじゃえばいいんだわ。あんたたち人間を私は。ソニア、待ってくれソニア。言ってしまったわ。我が敵を撃て。レオン様、奴らです。村の様子がおかしいと思って来たのだが、こんなところで出会うことになるとはな。レオン様、まだとない好機です。ここは魔族の者に協力して前線。レアード、お前は我ら騎士団の掟を忘れたのか。なぜ無抵抗な人々を守る者たちに攻撃しなければならぬ。何の罪もない人々を巻き込むことは
清流騎士団の名にかけて断じて許すわけにはいかぬ。しかしレオン様、魔族の者と我が帝国とはいわば同盟関係にある間から彼らと事を構えるのは。構わん。責任は私が取る。エルヴィンと言ったな。今回は力を貸してやる。そうか、すまない。力を貸してくれ。帝国が私たちを助けるっていうの？よくわからないが、あの男なら信頼できる気がする。私も信用して良いと思います。清流騎士団は帝国の中でも最も優れた者たちによって編成された部隊です。強さだけでなく騎士道も非常に重んじることを知らぬ兵は一人としていないでしょう。人間ごときが。かの者の傷を癒したまえ。
を守りたまえ。